皆さんこんにちは。今回も安価で面白いゲームを紹介していくぞ。今回紹介していくゲームはこちら。ハデスです。圧倒的な好評なこのゲーム。内容はそのレビューにふさわしいのか。簡単に紹介していくとともに、今回は皆さんご存知だとは思いますが、オリュンポス12神についても紹介していきたいと思います。ちょっと前までは日本語訳されていなかったのですが、2021年4月に日本語に対応しました。そして2021年6月にはストック版が発売されました。そんな神ゲームですが、2D 見下ろし型アクションローグライクゲームとなっています。見下ろし型シューティングゲームで以前に紹介したシンセティック。もうおすすめですのでぜひ遊んでみてください。ギリシャ神話の世界観をモチーフにしたこのゲーム。ただゲームを遊ぶだけではなく、その世界観も堪能していくのも醍醐味。そんな神ゲームの気になるお値段ですが、2570円となっております。この内容とクオリティで2570円は個人的には害です。どんなゲームなのか世界観とともにご紹介したいと思います。まず主人公はこの冥界の王子と言われるザグレウス神。冥界の王ハデスと大地の女神または、冥界の女王ペルセポネイの息子である。このゲームの物語はザグレウスの家出である。冥界とは黄泉の国のこと。要は死後送られる世界のことである。その冥界の世界から抜け出し地上に抜け出そうということ。ヒュプノス神。ヒュプノスはギリシア語で眠りを意味し、眠りの神である。あのオリュンポス十二神の一人ゼウスを眠らせたこともあるという。とにかくこのゲームではずっと寝ていてたまに起きている。このハデスの間にはいろいろ神がいて、親密度的なものがあり、親密度を上げると攻略に役立つアイテムをもらえるので積極的に話すことをお勧めするぜ。はい、出ました。オリュンポス十二神の一人と言われている冥界の神ハデス。同じ十二神のゼウスとポセイドンの兄である。そしてこのゲームの主人公のザグレウスの父である。冥界は地下にあると言われ別名地下の神とも言われた。オリュンポス十二神とはオリュンポス山にまつわる十二神と言われているので、ハデスはオリュンポス山には存在しないと言われオリュンポス十二神ではないと言われているが、一応現在では十二神と言われている。ハデスは女性の扱いに不慣れらしく、ペルセポネにどうアプローチしていいか悩んだそう。ハデスの一番の神話がそのペルセポネの略奪である。ペルセポネは同じオリュンポス十二神の一人。ハデスの妻である。同じ十二神のゼウスとデイメテールの娘である。ペルセポネの元の名前はコレイオトメと言われており、冥界に入るとペルセポネと呼ばれた。ペルセポネは永遠の諸情を誓ったそうだが、ニューサと言われる野原で花を摘もうとしたところを黒い馬に乗ったハデスに連れ去られた。娘のペルセポネを誘拐されたデイメテールはこれには激怒。夫であるゼウスに相談したところ、ハデスだったら別にいいべと言われ、さらに大激怒。デイメテールは豊穣の神と言われており、穀物の栽培を人間に教えた神。そんなデイメテールは怒り心頭で地上からその姿を消した。大地はその時枯れ荒れた。誘拐されたペルセポネはハデスのプロポースには好意的ではなく了承しなかった。がおあまりにもお腹が減り冥界のザクロウ12粒のうち4粒食べたそう。あまりにもデイメテールが怒るもんだから、ゼウスがハデスにペルセポネの返還を求めた。ペルセポネは地上に帰ってきたが、冥界のザクロを食べたことにより冥界の住民となる掟があった。12粒のうち4粒食べたことにより12ヶ月のうち4ヶ月を冥界で暮らすこととなった。その4ヶ月はデイメテールが悲しくなり地上から姿を消し大地は枯れ冬、地上に戻ることで嬉しくなり地上に戻り大地は潤う。夏これが季節の始まりと言われている。そんなハデスの元から家出して地上に行こうというのがこのゲームのストーリー。そんな家出をまあ許してくれるわけないので、自力で抜け出そうとするわけですな。でなぜ家出するのかは、進んでいくと理由がわかりなるほどとなります。それはネタバレになるのでご自身で遊んで確かめてください。で隣にいるのがケルベロス冥界の番犬。普段は3つの頭が交代で5つずつ眠り、2つの頭で見張りをします。真ん中の頭が今はお休み中ですね。甘いものが大好きで、お菓子を与えている時は目の前を通過してもバレないと言われております。かわいい。お次はアキレウス。ギリシア神話の大英雄。アキレス腱の語源となっている人物。アキレウスが生まれた時、母ラティスはアキレウスを不死の身体にしようと、冥界を流れるスティクス川に浸した。その時、アキレウスのかかとを掴んで浸したため、かかとだけ不死にならなかった。などいろいろの説があり、アキレス腱は弱点だと言われるようになった。こちらはニュクス。夜の女神と言われ、ギリシア語でニュクスは夜。たくさんの神を生んだ神。単独で多数の神を生んだとされるが、どうやって生み出したのかはわかりません。
ゲームの部分を簡単に紹介。武器が6つあります。選んでダンジョンに行き地上を目指します。はじめはいろんなところでロックかかってますので、ダンジョンに行きアイテムを獲得し、死んで戻ってアンロックし強くなっていくの繰り返し。ローグライクなので、トライアンドエラー。何度も挑戦するが基本ですな。今回は解放したこの弓矢でダンジョンに挑んでみましょう。このスケリーを相手にして武器のシダができます。このスケリーもたくさん会話して親密度を上げるとアイテムをくれますよ。新しい武器を解放したらまずはこのスケリーを相手に試してみましょう。ある程度試したらいざダンジョンへ。冥界から地上への長い旅が始まります。全部で4ステージあり、まず1ステージはタルタロス。タルタロスは奈落の神。カトンケイル族巨人やサイクロプスを幽閉するために使った場所。ゼウス。全知全能の神。最高神とも呼ばれる。全宇宙や天候を支配する天空神。全宇宙を破壊するほどの雷の武器を持つ。強力な神であり、神や人間などの守護神である。そんなゼウスさん何度も離婚と結婚を繰り返し、さらには愛人などもたくさんおったそうな。相関図を見てみると、ゼウスだけでかい。いろいろなところで子供を作っておられます。正妻は12神の中のヘイラー。ヘイラーは最高位の女神。結婚と母性、定説の神。ゼウスが浮気ばっかりするもんだから夫婦仲は良くなかった。だけどヘイラーは天界で最も美しくなるよう努力した。その結果ゼウスは他の女に目もくれずヘイラーだけを愛した。ではここでゼウスの元妻を紹介しよう。一人目。知恵の意味を持ち、英知や資料の神メイテス。十二神アテーナーの母。二人目。ほう、起きての女神テミス。そして三人目がヘイラーである。他にもヘイラーの目を盗み、愛人をたくさん持つがここでは割愛します。気になる方はゼウスで調べてみるといいですよ。さてそんなゼウスが地上に行くために力を貸してくれるみたいです。その他にも十二神が力になって助けてくれます。ランダムで選ばれた。ゼウスの力のカゴ。やはり雷の力ですね。この3つの中から1つ選びます。攻撃は通常攻撃、特殊攻撃、魔弾の3つに分かれます。この辺はとにかく使ってみて自分に合ってるか、もしくは今の武器に合ってるかを確認しながら進んでいくことになります。この能力にはレア度とレベルがあります。それらもランダムだったり、道中のアイテムによって上げることができます。ローグライクなので、行き先はいつも一緒ではありません。もらえる報酬もいろいろあります。ただ次の行き先で何がもらえるかはあらかじめわかるようになっていて、選択できる場合もあります。マークで示唆してますので、このマークはお金だなとか、このマークはどこの紙とかは何回もやって覚えるといいでしょう。この場合だと、右が鍵能力や、武器の解放に使う。左が魔石能力のレベル上げに使うを選択できます。この鍵や魔石は死んでも持って帰ることができます。なので初めは積極的に選んでいいと思います。次の選択は上が能力のレベル上げ。下が三叉の矛が有名なポセイドン。なのでポセイドンと会ってみましょう。クラッシングウェーブス、アトライデント。イッツアンクルナンバー2。イッツガットビー。デン。ポセイドン。十二神の一柱。海と地震を司る神。最高神ゼウスに次ぐ強さを誇る。怒り狂うと巨大な地震を起こすと言われている。地下水の支配者、泉の守護神。三叉の矛とリアイナを使い、地震を起こしたり津波を起こしたりする。巨人族との戦争の時には、火山や島を投げ飛ばして巨人ギガースを倒したり、岩山ももぎ取っては投げていたそう。ポセイドンでよく聞く話がアトランティスであろう。伝説の大陸アトランティス。ポセイドンはここに人間の女性たちに産ませた子供を住まわせた。オリハルコンが取れたり資源が豊富でアトランティスに住む人々はポセイドンを崇拝していた。しかし、時が経ちアトランティス民はポセイドンを敬わなくなっていった。それに激怒したゼウスはアトランティスを大雨で海に沈めたそうな。あ、ゼウス、ポセイドン、ハデスは兄弟です。まあポセイドンも鬼強いってことです。We have a lot of catching up to do, but first things first,
You get yourself out of that dour underworld. As for me, I'll see if I can stir things up a bit to cover your advance. ということでポセイドンの能力は、波を立てて吹き飛ばす能力。一番下の大海の福徳の能力は、先ほどのアトランティスの資源が豊富でアトランティス民から資源をたくさん奉納されたというところから、この能力があるんだと思います。その辺細かく設定してて、各神の話を知っていると面白さが増すと思います。日本では、この神々を女体化しゲームに出ていてもおかしくはありません。それだけ有名な神話ですから、少し調べてみても面白いと思いますよ。ちなみにオユンポス12神は男の神、女の神が6体ずつとされている。右がショップ、左が最大 HP を上げるアイテム。右下に今の所持金が確認できます。所持金がたくさんあればショップに行く方が良いでしょう。こちらショップの店員さんカロン。神に準ずる存在で、冥界のカワスキュクスの渡し森。なぜカロンが店員さんしてるかというと、古代ギリシアでは死者の口に一おぼろすかを含ませて弔う習慣があったそうで、一おぼろすかを持ってない死者は後回しにされていた。要は金持ってねえ奴は船に乗るなってことで、お金にはかなりシビアみたいですね。まあ日本でも地獄の沙汰も金次第と言いますからね。でまたポセイドンと出会うわけですが、廃業というものがありますね。ゼウスの能力をはじめ持っていて、ポセイドンの能力も得た。この2名の神は兄弟ですからね。このように合わせた能力を得ることができるわけですね。これは条件があった3つの神を持っていると出てくるレア能力。関係を知っていると、なるほどってなりますね。さて1ステージのボス。メガイラちゃん。ギリシア神話に登場する復讐の女神である。復讐の女神は3名いて、エリーニャスと呼ぶ。複数形でエリーニャオス。またはヒューリズ。ヒューリーとも呼ばれる、アレットを止まないもの。ティシポネイ殺戮の復讐者。メガイラ嫉妬するもの。の3女神。このメガイラは悪事を働く者を罰するために現れた神。主人公ザグレウスのこの家でお阻止してきます。でこのゲームの特徴としては、4ステージ全てクリアして地上に出て家で成功しても、とある理由で冥界に戻ります。それを何回も達成しストーリーをクリアすることになります。またこの場所に訪れることになるのですが、3女神ですので違う女神が出てくることもあります。女神によって攻撃の仕方も特徴も違うので、大変ですが頑張って倒しましょうね。で1周死なないで4ステージクリアするまで、だいたい40、50分ぐらいかかるかな。それを何回も何回も挑戦していく感じです。私はストーリーだけでしたらクリアしました。最後は冥界の神ハデスと戦うことになりますがかなり強いです。鍵を手に入れ、武器を解放し、魔石を手に入れ能力のレベルを上げ挑戦していきましょう。ギリギリ耐えていたのですが、今回はメガイラにやられてしまいました。死んでしまうと、ハデスの勘に戻ります。自分の部屋に行き鏡を調べると能力のレベル上げを行うことができます。ダッシュの回数を増やせたり、ダメージを上げたり、死んでも復活できたりと。で鍵を5つ使うと新しい能力を解放できて、さらに強くなります。なので鍵と魔石は積極的に取っておきましょう。もしかしたら、ゲームの紹介がそんなにできてないかもしれません。もしダンジョンの攻略など希望であれば違う人の動画を参考にしてください。今回は、この題材となったギリシア神話の神にまつわるお話で、こんな楽しみ方もあるよと伝えたかったのです。ディオニュソス、12神の5つ、豊穣と葡萄酒の神、アルテミス、12神の5つ、狩猟、締結の女神、アテネ、12神の5つ、知恵、工芸、芸術、戦略の神、デメテル、12神の5つ、ペルセポネのお母ちゃんですね。と、全部紹介できてないんですが、こんな神々が力を貸してくださるゲームです。武器との相性を見ながら、どの神の力を貸してもらおうか、運にもよりますが相性があった時の無双感はたまらんですよ。ぜひ気になった方は遊んでみてください。ハマること間違いありません。皆さんからのおすすめなゲームも教えてください。コメントいただけると嬉しいです。お待ちしてます。今回はこの辺で。次回の面白いゲームでまたお会いしましょう。